で、今日のキーワードです。今日のキーワードはですね、思考です。はい、つまり皆様が私の話を聞いて、なるほどと、そういうことかというような誘導をしたり洗脳をしたり、ね、そういうセミナーではありません。私の話をフィルターで通して皆様が自分と向き合ってみてください。私ってどうだろうって、そして自分に返していくという、そして日頃の日常の自分を作っていくというですね、そういうふうにですね、自分の思考をもう一度ちょっと一緒に 見直してみましょうという、そういうキーワードです。で、実はですね、こういう話してますか。日食ってこれがありましたね。これ意味があるって知ってる人、日食には実は大きな意味がある、はい、実はですね、この日食というのは古い太陽が沈み新しい太陽が昇るという、実はですね、時代の変革の時に必ず起きる現象らしいです、はい、この日食の時というのは必ずそういったですね、その大きな改革が起きる時に必ずこの日食というのが起きているんだという。さらにですね、2012年地球が滅びるというですね、あのストラダムスの再来みたいなことがありますけれども、これどうでしょう、皆さんこれ信じますか。地球が滅びると、実はですね、これ事実なんです。地球は滅びます。実はですね、もっと詳しく言うと、地球が滅びるのではなくて、今まで常識だったと思われてきた思想が崩壊するということです。つまり皆様の中で多少ですと、なんとなく変わってきたなと、なんとなく変化したなと、認めたくない、でも認めざるを得ない、でもどうしたらいいのっていう、そういうですね、ことを感じている方が多分いると思います。つまりこの思考がですね、崩壊するんですよと、もうそのチェンジする時期に差し掛かってるんですよと、あと準備期間が2年です。だから皆さんは今日ラッキーですよね。で、この2年という準備期間にいるわけですから、つまりですね、正しいと思っていた価値観であったり常識、これがきれいに変わっていきますよ、そんな時代です。これが変わっていきますよと、はい、つまりですね、こういうことですね。あなたたちの常識と世の中の常識って同じですかと。皆様が常識だと思っていることと世の中の常識って等しいでしょうか。これどうでしょう。自分が常識だと思って人にこうしなさい、ああしなさいって言ってるようなことがあると思います。この常識と世の中の常識って等しいですか？ね、なんとなく違うんじゃないかなっていう気がするんじゃないかな。つまり皆様が思っている常識は皆様の認識です。そう思っているだけです。そうですね。はい。つまり、この認識は 何が示すか、実はですね、自分の物差しがこれを作っていると言っています。自分の物差しがあなたの認識になって世の中に関わろうとしているんですよと。でもその世の中の常識と自分の常識が違うということもなんとなくご存知でしょうということです。で、実はですね、この物差しはどうやってできるのかっていう、例えば 50% 好きなことと 50% 嫌いなことがあったとしましょう。50% ずつ、これがですね、嫌いなことが 10% 増えてしまいました。さあ皆さんは世の中楽しくなりますか、苦しくなりますか、どっちでしょう。どっちですかね。苦しくなりますね。そうですね。じゃあ聞きます、誰が苦しくしてますか。自分ですよね。だって嫌いなことって自分が決めたんですから。でしょ？そうやって自分が苦しくしているわけです。自分自身を。え？実はこの嫌いなことがどんどん物差しを短くしていると言われています。嫌いなことが増えれば増えるほど自分の物差しが小さくなるんですよと。そしてこんなことを言ってますね。自分の嫌いと思っている人からはチャンスはもらえないと言われています。そうでしょ？で、こいつはもういつもね、なんか毎つばのね、もうなんかこううさんくさい話ばっか持ってくると、こういうやつは大嫌いだと。でもそういう人もですね、うさんくさくてもいろんなところに首突っ込むわけですよ、こういう人って。で、たまにいい話持ってくるんですよ。そのセンサーをできるかできないかは自分の問題なんです。でもこの人を嫌いと思ったその瞬間から、この人からはチャンスはいただけませんよということです。全ての物事を、嫌いなことがあったり嫌いな人を作るということは、実は自分の物差しを短くしてるんですよと、ね、
その物差しでもって人を裁いてますよという、こういうことなんですね。で、弱肉強食というですね、でこういう言葉がありますね。弱肉強食というね、これどう思いますか。これ強いものは勝ち残るという、正しいですかね。これどう思います。強いものは勝ち残るという本当と思いますか。これ本当、強いものは勝ち残る。もしこれが本当だったら、皆さんのなおすぐそばにあるこの海の中にはサメしかいないはずです。そうでしょう。サメしかいないはずなんです。ところがサメ以外にいろんな魚がいっぱいいるわけです。どうしてでしょうね。実はですね、ありとあらゆる生物で実験をした人がいるらしいです。本当に勝ち残るのは何かと、ね、するとですね、本当に勝ち残るのは実は強者ではなくて協力したものが最終的には生き残るらしいです。ところがですね、私たちこの次世代の私たちに根強くですね、この強者が強いというのがこう埋め込んでいるのは、実はこういうことなんです。戦後60年は実は強者の時代だったんです。右肩上がりでどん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 吸収合併買収して大きくなるというですね、こういう時代だったんです。こういう時代、ね、だからこういう小さなところからだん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 大きくなっていくという、で強者、強くなる人、強くなった人の言うことが正当化できて、これが正義であって正しいと、そして人格も高いというふうに言われてたんですね。ところが本当ですかね、それね。例えばこれまではエスカレーターは登ってました。悩んで下向いててもですね、エスカレーターに乗っておくとですね、勝手にこう上まで運んでくれたんですよ。ところがこれからってどうでしょう。これからのエスカレーターは下がっていきます。縮小していくマーケット、ね、縮小していく国の力、いろんなものでどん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 ですね、縮小していくわけです。すると、ね、これまで登っていった人たち、例えば JAL、ね、今年1年で1万5000人リストラですね。そして金融、証券マン、1年間で6000人リストラです。彼らはエリートと言われた人たちです。エリートと言われた人たちがエスカレーターに乗ったら、ね、一番上まで連れて行かれたのに、今からどんどん途中下車されると。さあそのエリートが、途中下車したエリートが何ができますかって、でしょう。つまり組織に委ねて大きな強者が勝ち残るという時代の信用は崩れたんですよと。巨大化した偶像ですね、崩壊したんですよ。なぜならば強者っていうのは、ね、近代国家の強者っていうのは攻めて外に敵を作って、そして戦争を起こしてきたわけでしょ。戦略戦争、そしてリーマン、サムプライム、ね、で今回のジャルみたいな結果から言うと強者の時代ではないんですよと。じゃあどんな時代かって、弱者の時代です。国の時代じゃありませんね、個人の時代ですね、地方の時代ですね、つまり我々の時代だということです。今から最終的に生き残るのは強者ではありませんよと、ね、最終的に生き残るのは協力者ですよと。協力した人たちがですね、最終的に生き残るんだと、はい、つまりこういうふうに書いてますね。弱者の時代ですよと、地方の時代ですよと、個人の時代ですよと。例えばアーケードってできた時ってどんな感じだったんでしょう。浜屋が先にできたんですよね、アーケードって。でそしていろんな洋服屋さんができてきたわけですよね。おそらくできた当時ってみんな協力して作ったと思うんです。それがいつの間にか競争に変わってきたと思うんです。隣の洋服屋さんに負けないように、隣の食堂に負けないようにね。で今の敵はというと、例えばそこにある夢サイトであったりとか、ね、イオンであったりとかっていうところにやってるのに、いまだにアーケードの中で競争するというではないんですよと。そういう人たち、個性を持って頑張ってやろうという人たちが手を結んで、ね、やるそんな時代に来てるんですよということです。で世の中はどう変わってきたかというね、世の中の変化と経済活動実は直結してるんですよという、こう分かりやすく言うとですね、戦後60年はどんな時代だったかというと、高度経済成長、そしてバブル崩壊、そして改革という
このですね、3つの時代が生きてきたんですよ、我々。そうでしょ、ね、で、実はですね、手を使っても口を使うなっていう時代が私たちの就職した時の時代でした。ね、口は使っても、手は使っても口は使うなって言われたんですね。で、この時ですね、モテる男はどんな男だったか。男は黙って叩くだけ。宝くじ兵が大勢出たでしょ、ね、そして女性はですね、三歩下がってね、大和なんでしょうみたいな、ね、で、なんでこんな時代だったかっていうと、実は経済活動が関連してます。この時の経済活動はものづくりです。生産業の時に口はいらないんです、ね、手だけなんです。だから昔は黙ってた人たちがいい人だった。だから黙らせる教育をしました、この時。そして時代がですね、サービス業に変わっていくんです。サービス業に変わっていくとですね、いかに話をするか、ね、いかに説得するかっていう話上手の時代だったんです。さあ、この時メディアを探したのはっていうと漫才ブームです、ね、つまり面白い男、楽しい男がモテる男、いい男、こんな時代になったわけですね。そして今日はというとニーズからワンツに変わってきました。つまり昔はですね、三種の神器っていうのがありますね。三種の神器って何でしょう。皿、コップ、茶碗。今笑うところですよ。無反応ですね。で、洗濯機、冷蔵庫、テレビですね、三種の神器っていうね。で、その中でね、お母さんはね、この冷蔵庫が欲しいってね、子供たちはテレビが欲しいって、おばあちゃんは可愛い洗濯に行きたくないから、ね、洗濯機が欲しいとかって言っとったわけですよ。おじいちゃんは芝刈り機が欲しいって、その芝じゃないですけど、はい、ね、言っとったわけですよ。ところがもうニーズ、欲しいものは全て満たされますか。欲しいもの、必要なものは、ね、だから皆さんが例えば消費税が 5% 下がって今すぐ買いたいものってありますかね。何かあります。消費税 5% 下がって欲しいないでしょ。ということは消費税が上がっても消費は変わらないということですよね、逆を言えば。ね、っていうふうに、実はですね、ニーズっていうよりも今、ウォンツです。ウォンツの時代になるとどうなるかというとですね、ここは低い時代になります。なぜならば、このペットボトル、これ普通のペットボトルじゃないって知ってますか？ね、これ、くしゃってしたら縮むやつですね。こういうやつがあったらってなるわけですよ。その時に、私たち売り手側はどうするか、どんなやつですかって聞かなきゃいけないじゃないですか、ね、だから聞く時代になったわけです。ウォンツに対応するにはその人の要望を聞かなきゃいけないです。だから聞く時代です。だから昔みたいにこうやったらああやったら提案型の営業はもう古いんです。それよりもこの人の負の改善です。不安不満、ね、不安の負を取り除いて安心安全に変える、不満の負を取り除いて満足に変える、というこの人が持っている負を取り除いてあげて満足を提供していくという大きく時代になったんです。営業もだから提案型の営業も古いんですっていうふうに変わってきたわけですね。つまり我々は黙って物を作る時代から、ね、話して物を売る時代から、そしてウォンツに聞いて答えるという、こういうですね、産業に直結した時代が来ているんですよということです。これが裏付けです。ね、これ大量生産ですね。つまり組織力によってやってきてきたわけです。で、今度ウォンツっていうのはこれは質の向上です。ですからここはというと個人の力です、うん、でリーダーシップも変化してきました。今の若者と昔の若者、ね、どっちが集中力あるでしょう。どっちだと思いますか。今の若者と昔の若者、どっちで思いますか。昔、そうですか。実はですね、今の若者の方が集中力があるんです。なぜなら集中する道具が増えたからです。ゲーム、パソコン、携帯、そうでしょ。ぐーっと集中して入っていくわけです、ね、するとですね、集中の弊害が生まれます。ぐーっと入っていくと周りの声は聞こえない。だから今の若者には協調性がないんです。そうでしょ、ね、ところがですね、集中していくからこそボンツに応えられるスキルを身につけるんですよ。ということはこういう
スキルの高い集中してスキルを身につけた若者と関わっていくというのが実はニューリーダーシップです、はい、例えばこの若者が心を閉ざす時と開く時があります。これどんな時でしょう。オタク化現象と言われてますね。こういう人たちが心を閉ざす時と開く時ってどんな時でしょうか。どうやったら心を開きますか。お、なるほどね。それもありますね。悩みを聞いて、そして認めてあげた時、認められた時に心を開きます。その人を認めなければその彼は心を閉ざします、ね、だから褒めるんですよ。叱るんではなくて褒めるというのは、ね、認めてあげるということです。褒めるという行為は認めてあげるということなんです。例えばですね、褒めるところがなかったらどうするか、これ魔法の言葉があります。これ教えますから。あのね、本当に褒めるということは認めることだということがよくわかります。こういうんですよ。あんたいいねって、いやいいなって、いいなって言うわけですね。いいなって、ただ何か何て言います。俺いいな、いやいいよって何て言いますか。ありがとう。何がとか言いますよね。え、何がって、いやとにかくいいってで言われたその人はね、あ、なんとなくですよ、嬉しくなるって、なんとなく、あ、この人は俺のことをね認めてくれてるって思うんです。要は認めてますよというメッセージさえ伝えれれば、ね、何がいいとか具体的なものは一切いらないんですよ。いいなあ、いいなあって、いつもいいなあって、いや今日もいいよって、え、何が、いやとにかくいいって。これだけ、これもね、実際これは他人から言われて救われたんです。俺やっぱ役に立ってるんだろうかと思ってた時にそう言われたんです。ああ、この人俺のこと分かってくれてるみたいなね、なんか皆まで分かってくれてる。自分のなんか悩み事とかね、それを悩んでることを乗り越えようとしてるね、この俺のことをね全部分かってくれてるんだなみたいな勝手に思ってしまうわけです。でこれが具体的にいいな君の靴とか言われたら、靴だけでいいでしょね。でもなんか全てが良くなる、つまり、ね、褒めるということが大事なんですよということです。だから昔と今は違う、ね、じゃあもっともっと分かりやすく言います。昔はですね、この苦手なところ、これをですね徹底的にさせました、ね、苦手なところを埋めていったんです。そして何をしたかと、平均化を取ったんです。平均化を取る、なぜならば平均化を取ることが大量生産に向くんです。特別な能力を持つといろいろ言いますから、それはですね、大量生産邪魔なんです。よりも苦手なことをさせて、忍耐をつけさせて、平均化を取ることによって大量生産型の教育が促せたんです。だから叱ったんです、ね。ところが今はどうかっていうと、苦手はもうそのまま苦手のままいいよと。もういいと、あんた。あんたよう見たらこんな得意なことがあるじゃんと。ね、だからここ伸ばそうよと、ね。そしてあんたもここ伸ばそうよと。そしてね、2人でタッグ組んだらと。ね、つまりダンスが得意な人と歌が得意な人が手を組んで売れてるグループがエグザイルです。わかりますか。なぜエグザイルが売れてるか、実は今の若者はもう無意識に2012年に変化する対応ができてるんです。実は我々もう、私も42もすぐなるんですけど、ね、我々中年男以上がですね、ここに対応できてないんです。ところがもう若者も対応できているんです。昔はですね、中途半端な、ね、歌って踊れるアイドルが受けたのはニーズがなかったからです。歌とか踊りとか見たことないわけです、ね、テレビ出たばっかりで。だからニーズがなかったから埋めさえしたら売れた、そういうことです。ところが今はウォンツに応える、つまりダンサーも見れます、シンガーも見れます。つまりウォンツに応えたエグザイルが売れてるってことはこういうことなんです。つまりこれを何というかってリミックスと言います。苦手なことではなく得意なところを伸ばしてお互いコラボレーションしていくって、これをリミックスと言います。つまり苦手なことを叱るんではなくて、
ね、得意なところを褒めるという。だから褒めなさいというんです。こんな時代になってきているんですよと、ね。ニューリーダーシップ、これからのリーダーシップは、ね、叱らず褒めて認めると。まあ、認めて褒めると。で、足りないところを指摘するより、得意なところを伸ばし、より、よく話を聞いて褒めることが重要であると。なぜかということです。なぜかということです。ね、じゃあ皆さんにちょっと聞きますけども、いいところと悪いところって、どっちを見てますか？人のいいところを見ているか、悪いところを見ているか。例えば、ね、グラスに、ね、水を汲ん、ね、から汲んできてくれって頼みますね。するとね、これ、ね、これだけ汲んできたんです。つまり、できていることを褒めますかと。それとも、できてないところを叱りますかと。日頃の皆様はどっちですか？例えば、遅刻がない会社を作りたいとしましょう。ね。そうすると、するとですね、遅刻をする人が出てくるわけです。すると、当然、叱るんです。ですね。自分が遅刻がない会社が理想にしてたわけですね。ところが、遅刻をする人が出てくるから、当然叱るわけです。さあ、聞きます。遅刻がない会社にするためにあなたは何をしましたか？わかります？遅刻がない会社にするために何をしましたか？ほとんどの人が遅刻がない会社を作るために遅刻した人を叱るというんです。でもこれは遅刻がない会社を作るためにした行為じゃないですねっていう。だからどうやって褒めてこの現状を作っていくかということが実は大事なんですよ。まあ、これちょっとキーワードになります。例えば、ね、家庭に置き換えてもいいです、家庭。ね、まあ。特に女性なんかは結婚したらですね、宮殿に住んで、ベッドにはなんかこういう風なこう、ね、こうカーテンみたいなのが下がっててみたいな。ね。で、こうベランダに、こう鳩小屋みたいな時計がついてるベランダをバーッとこう見ると、ね、チューリップ畑がバーッとあってみたいな。まあ、そんなイメージ持ってませんでした？どうですか、小泉さん。ね、ところが結婚してみるとね、亭主が家に帰ってきて靴下その辺ボーンと投げ捨てね、それにテーブルに足をかけてね、タバコスパスパやりながらみたいなね、そしてねガガ文句言うわけですね。じゃあ理想的なね、自分のライフスタイルを築くために何をしましたかっていう、何もしてないんですねっていうことですね。で、うまくいってる人生とうまくいっていない人生、皆さんはどっちを歩みたいでしょうか？当然うまくいってる人生ですよね。で、うまくいってる人生を歩もうとするとですね、必ず問題が落ちてくるわけですよ。これで問題が落ちてくると階段までかけられてしまうわけですね。そうついつい階段を降りてしまうわけです。そして何を始めるかっていうと、問題の追及を始めるんです。なぜだと、なぜ遅刻するんだと、そして問題をなくすことが最大のサービスであるというふうに考えてしまうんです。そして何をするかというと、問題探しと犯人探しをします。なぜこんなことをやったんだ、誰がやったんだっていうわけです。ところがうまくいってる人生を歩んでる人はですね、そんなのは気にしないんです。ガーンと進んで、ね、サービスの追求を始めます。どうしたらこの問題が起きないようにできるだろうかとか、ね、つまりどうしたらっていうんです。どうしたらもっとうまくいくかなと、どうしたら理想的な会社になるかなと思う、こういう人はどうしてそんなことをするんだっていうわけです。つまりどうしてです。どうしてっていうあなたは悪いところにフォーカスしてますよ。どうしたらっていうのがいいところですよ。だから会議の中でどうしてということを聞いたら、そのどうしてをどうしたらに書いたらって言ってやってください。もう思ってるんですから。例えばその中の A さんがね、何かミスを犯したとしましょう。どうしてって、どうしても何ももう終わってるんですから。終わったこといろいろ言っても一緒じゃないですか、ね、それよりもそういう問題が起きる、ね、会社を作ったあなたの問題です実は。だからどうしてってなくて、どうしたら、どうしたらっていうところにですね、フォーカスした方が楽しいですよ、ハッピーですよ、笑顔ですよっていう
ね、そんなことですね。で、皆さんちょっと聞きたいんですけれども、じゃあそこのお嬢さんです、ね、お名前は大町さん。大町さん、大町さん、あんまり聞いたことないね。大町さんに聞きましょう。うまくいっている行動、ね、話したり見えたり歌えたりいろいろあるでしょ。行動とうまくいってない行動って大体何対何ぐらいですか。行動です。結構うまくいってないね。どんどんですか。行動です。お、素晴らしい。大体ですね、これね、8対2ぐらいで、8がうまくいってて2があんまうまくいってないというふうに大体答えます。じゃあ聞きます。意識の中はどうですか。意識の中はどうですかというと、これ逆転します。うまくいっていないことが 80%、 うまくいってることが 20% と逆転するわけです。なぜなら人は問題に意識を支配されやすいんです。例えば100個できていることよりも1つのクレームが起きるとインパクト強いですから、クレームに全ての意識を奪われます。100人社員がいて、100人、ま、ね、99人うまくいってても1人の人から、ね、人間関係が こじれていくと頭の中はその1人の中で支配されます。で、人間ってそういうもんでしょ。こういうもんでしょ、こういうもんでしょ。ね、よくしたいと思うときにできないと不満となって現れるんです。それが頭の中がそれに支配されてますから、よくしたいと思ったときにできなかったら不満となって現れるんです。で、社内でですね、不満が起きるとですね、リーダーは何と言うか、こんなこと言いますね。マイナスの言動は意識に影響を与えるよって、ね、マイナスの意識は行動に影響を与えるよって、そしてマイナスの行動があなたたちの結果を作ってるとよ、だけあなたはいつも不満言うから結果出ないやろって、だから不満は言ってはいけんよっていうふうな教育を促そうとしますね。これ昔のリーダーシップです。ところがですね、これなぜ不満に蓋をするかっていうね、実は 2.8 の理論って知ってる人一人知りませんか。知ってますね。 2.8 の理論、これはですね、アリがいますね。働きアリかな、アリ、これアリもそうなんですけど、実は 20% の人が全体の 80% の仕事をして、 80% の人が残りの 20% の仕事をすると言われているそうです。ほとんど会社の中でも素晴らしいです。会社の中でも 20% の人が 80% の重要な仕事をして、80% の人が 20% の仕事をすると。で、だからリーダーはこの 20% を増やしたらいいじゃないってするわけです。こういうふうに。ね。するとうまくいくじゃんと思うわけです。ところが、ね。じゃあさっきの 20% だけ集めると、うまくいくじゃんって、ね、みんな 20% にしたいわけです。ところが、ね、その 20% の人たちだけ集めても、さらにここも2対8に分かれるそうです。ここも分かりますか。こっちではできていた人たちだけを集めても2対8に分かれるそうです。ということは結局 80% の人たちは不満を言うんですよと。だったらこの不満を聞いてあげた方がこの人たちは頑張りますよ、ね、つまりこの人たちの不満を聞いてあげているこの姿を見て、私もこっちに来たいなって勝手に来るんですよ。ところがこの人に、ね、ああでもないこうでもないっていう叱ってる姿を見せても、あなたに憧れてこっちに来たいって思いませんよということです。例えばですね、人はやりたいことがある、ね、それぞれ皆さんやりたい
熱が39度あったと。やれますか。やりたいことがあって熱が39度あったらやれますか。やれないですよね。これなぜかっていうと肉体が病んでるからですね。肉体が病んでいくとこれやりたいことがあってもやれない。じゃあ聞きますけど、人間って肉体と魂と2つあります。さあ魂は病まないんですか。病みますね。魂が病むとどういうふうに現れるか、実はこれが不満なんです。だからやれないんです。さあ優先することはやらせることですか、不満を取り除くことですか、どっちでしょう。さあやりたいことがあるのにやれないのはなぜですか。やりたいことをやることですか、熱を冷まさせることですか、どっちですか。でやりたいことがあるところが不満があると、ここに引っかかって上まで行けないんです。これを見た上司は、ここに不満があることを知らない上司はどうするかというと指摘します。そして100個の言い方をします。やれてない人を見て、ああしなさい、こうしなさい、こうしたらいいよ、ああしたらいいよって言うわけです、ね、そしてこれ理解させようとするんです、この人に。でもね、簡単ですね、もっと簡単。実はこの人の不満は一つです。大体不満って一つしかありません。なぜかって人間痛みって一箇所しか感じられないんです。知ってますか。お腹と頭が痛い、さあどっちが痛い。痛い方が痛いです。本当なんですよ。痛い方が痛い。だから一箇所なんです。これ精神の一緒です。不満は一つしかない。つまり100個理解させるよりも一つの不満を理解して取り除いてあげた方が勝手にいきますよということです。つまりこれが人を信じるということですよと。ね、その人のことを何も知らずに、ああしなさい、こうしなさい、これはこの人のことを信じてないから言うんです。ああせろ、こうせろ。ところがこの人は可能、この人の可能性、この人はできるんだって思ったら、不満だけ取り除いてあげれば勝手にいくんですよと。それが人を信じるということですよと、ね、不満を理解する、100個のいいことを理解させるんではなくて、一つの不満を理解する、つまりひどい事実を理解することが、ね、うまくいくんですよということです。つまり最初の人ね、勝手に育つわけないじゃんと。これを勝手に育つということです。関わろうってするから勝手に育たないんです。その人の可能性とか、その人を信じて、その人の不満を理解してあげ、取り除いてあげれば、この人は勝手に育つと。だから勝手に育つということです。ですね、よくこんなことするんですけど、これね、ちょっと実際やった方が面白いですけど、一番前に座るのは不幸だったかもしれませんが、ここにですね、見える千円札があります。こっち見えない一枚札です、ね、取ってください。ね、やっぱりこのね、人はね、見えるものを信じてしまうんです。今、見える千円札と見えない一万円札、さ、取ってって言いました。すると、名前なんて言われるんですかね。林田さんはですね、もう、即、見える千円札を取りますと。なぜかというと、人は見えるものを信用します。そうですね。じゃあ聞きます。林田さんは人から信用されたいですか、されたくないですか。されたい。それは当然ですね。さっき聞きます。はい。では聞きます。林田さんを見せてください。ね、自分は見えるものしか信用しないのに、ね、自分のことは見えないことを信用してくれっていうのが人です。だから何かあった時に、なぜ俺のことを信用して、そういうふうに見てたんですかとか、そういうふうに思ってたんですかっていうところで、人は実は怒ってるんです。その起きたことではないんですよ。起きたことで怒る人は一人もいます。そう思ってたのとか、そういうふうに見てたんですかとかっていうところで人は怒るんです。そうでしょ、実は。で、じゃあ聞きますけど、結果を出したら信じれるんですか、その人のこと。能力があったら信じれるんですか。技術、資格、
財産、地位があったらその人のことを信じれますかと。で、信じれません。そうでしょう。不思議ですね。ね、人のことであれば見えることでも信じられないんです。そうでしょう。不思議ですよね、これって。ね、じゃあ何を信用したらいいんですかということです。ね、つまり自分自身を人は信用されたいんですよということです。ね、あの要はだからってどこに答えがあるところじゃないんです。つまり私たちは今日ね、ニューリーダーシップっていうね、皆さんも当然リーダーっていうね、ところで多分来たと思います。つまり人はそういうもんなんよということを理解してくださいということです、ね、人は見えないものを理解してもらいたいんですよということです。例えばですね、問題が起きました。問題が起きるとですね、ついつい怒ってしまいますね。問題が起きるとね、じゃあこれは起きた出来事で起こっているのか、じゃあそうじゃないです。実は分かってないでしょと。例えばですね、ここで何か問題が起きたと、ね、問題、この問題について文句は言わないんですよ。人は問題言ってるのがお前分かっとらんやろ、全然分かってないやろって、だけこんなミスを起こすんだそれというふうに起こるんです。そうでしょう、ね、なぜならばもしですね、僕がこの人はちゃんと分かっているということを分かってたら何をするか、問題が起きた時に私は心配します。大丈夫やって、何かあったとやってでしょう。ということはですね、結局です、結局その人のことを分かってない僕が悪いんです。分かりますか。その人が悪いんではなくて、問題を起こしたその人が悪いんではなくて、その人を分かっていない僕が悪いんです。ね、だからですね、うちではですね、全体ミーティングっていうのも実は今日夜あるんですけれども、うちが今3社の会社がありまして、で全体のリーダーミーティングとやるわけです。でその時にやるのは数値をその目標がどうだとか売上がどうだ、そんな話一切します。何をするかっていうと、みんなが今集中して やってることは何かと、それができた時の理想的な姿は何かと、でそれに立ち向かうために障害になっているものは何かっていう、この3つだけを聞きます全部。で例えば私は今こうやろうとしてるけど、なかなか自分の忍耐力がなくてね、諦めがちなところがあるから、そこ乗り越えようと今一生懸命頑張ってますと言うんですよ。ただその彼がね、言った日にちよりも遅れてたりとかしてても、あお前だ頑張っとっとなとね、もう今ちょっと乗り越えよう記念ってやろうってね、でも頑張れよって絶対できるけんってなるでしょう。 でそのことを知ってなかったら、お前なんで遅れてるんだって言うでしょう。で、ゆっく一緒で、その人のことをどれだけ理解するかっていうことなんです。分かることが大事ですよと。で、実はですね、信じると信じたいの違いって分かりますかね。信じると信じたいの違い。これ、信じたいというのは理解してません、その人のこと。信じるというのは理解してます。向こうはですね、信じたいは願望なんです。信じたいだけです。ところがこっちは思いですね、知ってるか、この人に対する思いがあるんです。だから信じれるんです。向こう願望です。まあ、僕の5年前からあっちはこっちでした。信じたいんです。だから騙されてもいいと思うんです。だから騙されるんです。なぜならその人のこと理解してないけど、結局理解してない俺が悪いんです。だから騙されるということは理解させてないんです、その人のこと。だから騙されるんですっていうね、まあ、ここなんですよと。ですよと。で、信頼関係っていうのはね、じゃあどうやって作っていくのと。信頼関係で一体何よと。信頼関係って。どうしたらできる。どうしたらできるでしょうね、信頼関係って。ね。
頼関係は自分のことを認めさせるとできますか、それとも相手のことを認めたらできますか、どっちでしょう。そうですね、相手のことを理解したらできるわけです。さあ頭では分かってますけれども、例えば嫁と姑と、ね、ものすごく短いですね。嫁との姑と姑の問題で価値観が違うところでお互いガチンガチンになって揉めるみたいなね、夫婦喧嘩とかね、結局ここでしょ、自分のことを理解させようと思って喧嘩するというね、もう数々の男性軍がですねチャレンジをしてきました。どうやってこの妻に分からさせようかと、ことごとく敗北してますね。相手を変えよう変えようと何十年戦ってきた、でも相手は変わらなかったっていうね、結局自分が変わらないと何も変わらないというですね、極めて実は今ですね、なんか子育てとか夫婦間のなんとかとか、そういうのに近づいてるんですよ、企業の中の教育も。実はだから昔はトレーナーって言われてた人たちが今メンターっていうね、変わってきてるでしょ、でティーチングがコーチングに変わってきてるっていう、そういうふうにですね、今はどっちかというとどんどんその家庭的な教育に変わってきてるという、つまり理解することが大事なんですよと。お互いですね、理解させようとすると何が起きるかっていうと戦争が起きますね。ところがお互いが理解しようとすると何が起きるかというと融和が起きます。お互い共鳴し合うとですね、こんなことが起きるんですよということです。不満を聞いたらどうする、どうしますか、皆さん不満を聞いたら。そういうものも嫌ですよね、不満を言う。だから特に社長なんか風ね、なんかこう社員のことでもなんか何でもいいけど不満言われたら、なんか自分のこと自分を言われてるような気分になって、そして正当化したり正したり、ね、誘導したり、ね、なんかするでしょ、ついつい、ね、はい。じゃあ聞きます、不満とはいいことですか悪いことですか、どっちでしょう、どっちだと思います、不満って。どっち、いいことも悪いこと で、実は不満とはいいことなんですね。実はなぜならば、不満の前提にあるのはみんな自分が正しいと思ってます、そこから発生するんです。だから喧嘩の仲裁に入るとお互い正しいです。でしょ、みんな自分が正しいと思ってます。 ここですね、ここを分かっておいてください。まずここはですね、そもそもに置いておいてください。みんな自分が正しいと思ってるんですよっていうところにそもそも置いておいてください。で話を進めていくと分かりやすいです。不満はどこから生まれているのと。不満は実はですね、何かですね問題があってそれを良くしたいと思った時に不満が起きるんですよ。そうでしょ、例えば会社を良くしたいと思って社長のところに歩み寄るんです、スタッフが。そしてね、ここをこここうした方がいいと思うんですね、でもあの人がですね全然いいこと聞かないんですよとかとこう言う、すると皆さんのアクションはどうしますか。この人の言ってることもまあ正しかったけど、実はこの人のやってることも正しい、そういう時どうしますか皆さん。まず最初に
こういうことなんですね。問題を良くしたいと思ってくるのか、しかし良くならなかったらこれが不満に変わるわけです。マイナスに変化していくという、ね、もうちょっと分かりやすく言いますね。良くしたいと思った時うまくいかないと実は不満が起きるんですよということです、ね、で問題解決したいことが実は原因です。ところが言うことを聞かない人が出てくるとこれが悪化です、ね、ところが人間というのはさっき言ったようにうまくいってないことが意識奪われますから、当然表現の仕方としては悪いことで表現してしまうんです。本当はこっちだったんです。ところが表現の仕方としてこっちになってるだけです。だからこっちで同調しちゃいけないんです、ね、向こうは良くしたいと思っているプラスにフォーカス、つまり皆様がプラスにフォーカスすると良くなります。ところが皆様がその話を聞いてマイナスにフォーカスすると悪くなります。例えばスタッフの悪口を言ったとしましょう。何と、あいつはそんな男だったのかと言った時点であなたはマイナスに動かしています。じゃなくて、あいつが悪いと。じゃああなたは どうしたかったと。あ、なるほど、そうしたかった。じゃあこれちょっと一緒に取り組もうよと。これプラスに動かすですね。あのですね、これは面白い話ですね。A さんと B さん。A さんと B さんがですね、会社に行くと何やらですね、悩みね、なんかこう、揉めてるわけです。二人で。あ、じゃあこうじゃんと問題が発生しています。でもよくよく見てみるとですね、実はこれは営業マンと事務員さんだったんです、ね、これは何というかとですね、実はこれは対立の構造を見やすい出すやつ、組織の問題なんです。組織でよく起きる問題です。実は A さんと B さんではなくて、ね、売上をどんどん作っていく、ね、経費をどんどん使う営業マンと経費を抑えてなるべく利益を残そうと問題をなくそうとするこの2人の価値観の違いが生み出す組織の問題です。実は A さんと B さんの問題ではなくて、ね、そしてですね、営業マンは10あった仕事を20になするわけです。さあここで来ます。褒められるのは誰でしょう。誰ですか。営業マンですね。当然褒められる営業マン、褒められた上に賞、ね、報奨金までもらうわけです、ね、ところが10の仕事を20、ね、こなすのは誰ですか。事務員さんです。じゃあ事務員さんは褒めましたか。って、あんたたちがしっかりしてくれるっていうのね、俺たちも一生懸命ね外にできるよってね、あなたたちが頑張ってくれてって、報奨金も出ないんですよ。時給700円とか700円頑張っても、さらに褒められもしないんです。だから不満が発生するわけです。認められてないと、あの人ばっかりみたいな、ね、そして、ね、何をするかというと、この人はですね、業務をね遂行しようとします。この人たちの業務は営業マンが出した書類をチェックしてミスをなくすことがこの人たちの仕事です。だからで悪いところを見つけて、営業マンにはここはダメでしょ、こんなことじゃこれじゃダメ、迷惑かかりますよ、サービスの低下につながりますよというふうになるわけですよ、ね、すると営業マン、お前何言ってるんだと、俺は外でこれで頑張ってね、そういうこと言われる姿勢はないわよとなるわけですよ。そしてですね、この間にリーダーである C さんが仲裁に入ります、ね、で A さんの話を聞くと、ああそうだなと、分かる分かると、B さん分かる分かると、お互い正しいと、お互い会社のために頑張ってくれてると、ありがとうと、ね、だから仲良くしようよというわけです。ところが、ね、それでは仲良くなりません。なぜならば本当の問題は A さんと B さんが揉めていることが本当の問題ではありません。本当の問題はリーダーである C さんが事務員さんを褒めなかったことです。違いますか。本当の問題、いつもありがとうねって、頑張ってるねってね。でちょっとさ、気は気はして営業マンに ねなんか買って持って行ってやれってね、とかね、事務員さんってね、もうみんなが一生懸命頑張ってくれてるけんね、頑張って
ってくれてるから、もう自分はね、もう本当心置きなく営業に行けると。全部あんたたちのおかげって、ありがとうって言ったら、この人も何も言わないんですよ。ところが、それを言わんから、事務所なんて言うかって言うと、あの人、毎日ばっかり給料をいっぱいもらってから、なんか偉そうにしてから、みんなからなんとかのってなるんですよ。余計なことまで言ってしまう。本当はそう思ってないんですよ。本当は、褒められたい、認められたいだけなんですか。という、まあ、こんなことが起きるんですよ、という。もう一つの例題で、こういうのがあります。150人の女性をまとめるコールセンターの幹部のもとへ、ね、A さんからクレームが入ると、あの人たち B さん、ね、いつも遅刻をすると、このままにしとくと社内の風潮が悪くなると、どうにかしてくださいと感情的に訴えられた。さあ、あなたはどう解決するだろうか。どうします？150人いるコールセンターですね。皆様の幹部です。あの人たちはいつも遅刻するんだと、どうにかしてくれと言われるんですね。さあ、どうしますか。はい、解決法としてですね、遅刻をする者を呼び出し、遅刻をしないように注意する。遅刻することで社内の、環境が悪くなり、全体の乱れにつながることを告げる。このことをクレームを出した A さんに伝えたと。解決しますか。ね、遅刻をする人来てね、もっともっと言いましょう。なんか最近遅刻が多いみたいやけど、家で何かあったとって、ね、何かあったとやったら俺に教えてって、ね、でもし何もなくて、ただ朝が苦手とかね、ちょっと寝坊したとかいう事情だったら、ね、少し早めに出てくるとかしてもらえんやろかと。で、みんなが、ね、またこうそれが影響されていくとね、そこでいろんな不満が生まれていくと、これまた困る件が、できればそれに努めてもらえんやろかという優しく言ったとしました、ね、でそれを A さんにちゃんと遅刻するなっていう話をしたよと。さあ、 A さんは満足するでしょうか。これね、実はですね、こういう話だったんですね。さあ、ここで問題です。遅刻をしないように注意したことで告げられた A さんは満足するだろうか。そもそもなぜそのようなクレームをつけたのだろうか。ここが問題であると。実は遅刻することに感情的になっているのではなく、自分はちゃんとしていることへの評価が足りないから感情的になっていたのだと、ね、そもそも学っていう俺とつけてるんですけど、の解決法はこうだと。翌月から解禁書の授与を行ったと。すると文句が出なくなり、遅刻も減ったというと。つまりマイナスにフォーカスするのではなく、プラスにフォーカスすることで真の問題解決につながると。つまりですね、翌月からですね、報奨金を出したんです。減少金、ね、そしたら遅刻をしないぞーっていう運動が起きたらしいんです。悪口とですね、不満ってありますね。2種類ありますね。この違いは何でしょう。悪口と不満の違いは、ね、悪口はですね、自分をよく見せたいときに悪口を言います。あいつより俺の方がすごいんだぜとか、ね、あいつより俺の方が正しいって言うときに人の悪口を言います。だから人の悪口を言ったら同調しないでください。うちの旦那はこうで、ああでこうでこうでこうで、そうよねって、あんたの旦那最悪よねって言った日には、その言った奥さんが怒りますから。おかしな話ですよね。自分が旦那さんの悪口を言ってて、その子に同調するとですね、怒ってしまうというんですね。わかりますか。あの、悪口はその人のことを言ってるんじゃないんです。自分の方が正しいとか、自分がすごいんだってことを言ってるね。じゃあ不満は何かっていうと、良くしたいとき、もっと良くしたいときに不満が出るっていうふうに思ってください。これでトレーニング必要です。結構この人は正しさの証明は何かなって、何が正しいって言ってるのかなっていうふうに考えるんです。これ結構難しいんですけどね、はい、つまりここ悪口は同調しないということです。
そして心は正さないということです、はい、不満の聞き方、不満を聞いたら褒める、ね、今言いました不満を聞いたら褒めなさいと。早すぎるって言われたからちょっと残しておきましょうか不満を聞いたら褒めるという、ね、この褒めることが大事ですよと、はい、ちょっと次いきますね、これね、ある話、うちのスタッフにですね、これ不満会やったんです。うちのスタッフになんか不満ない、俺でもさ、何でも会社のことでもね、お父さんのことでもお母さん、彼女、兄弟、何でもいい、不満と言ってくれってありましたってことです。なあ、言うて言うて。実は自分の彼女が、ね、仕事中に電話をかけてくる。お仕事中であろうが何だろうが、頻繁に電話をかけてくるんだと。やめてほしいんですよ、これだけは。っていうわけですよ。さあ、皆さん、何と言って彼を褒めますか。はい、ここルールその1、同調してはいけません。ルールその2、正してもいけません。ルールその3、正当化してもいけません。ルール4、誘導してもいけません。さあ、何と言って褒めるでしょうか。褒めるんですよ、彼を、ね、スタッフ A は、ね、どうしたかったんだろう。まずここを考えてください。スタッフ A はどうしたかったのか。もう仕事中でもなんでも、もう必ず電話してくるんですよ、あいつは。最悪偉そうなもんだ、みたいに言いますか。どうしますか。ね。さあ、スタッフ A はどうしたかったのかっていうのを考えるんですね。さあ、前に座ったのが大月。どうしますか。ああ、なるほど、なるほど。彼女が、それは彼女お前のこと好きなんよって分かってやるよということですね。ということはこれを正してますね。で、その正しさの証明は彼女の正しさの証明をしたんです。じゃなくて彼の正しさの証明です。彼の正しさの証明をしてあげるんです。彼は今マイナスにフォーカスしているんです、彼女に。じゃなくて彼はそもそも何をしたかったのにフォーカスしてあげると彼は笑顔に変わります。分かってやれよって彼女がすると、あ、そうけどさみたいにこう笑顔にはなりませんもんね。なんか分かりました。分かるちょっと答えないんですけど、分かる、なんか自分だったらこうするって言うとかじゃあ言いましょう。俺なんて言ったか、すごいなとお前と、まあ、そこまで仕事に集中したいんかいと、ちょっと彼女電話する、俺が謝るとってやって彼を褒めました。でしょ、彼は仕事に集中したいんです、ね、彼女を犠牲にしてまでも、ね、俺の会社の時間を優先したいって言うんですよ。すごいなお前って、ありがとうって、もう彼女俺が謝っとっけんって彼は笑顔に変わりましたね。こういうことです。こういうことを考えてやるんです。でね、一回ですね、ちょっとコンサルで入ってくれ言われて、ある広告代理店の30人ぐらいスタッフがいるところだった、そこに行ってですね、不満会を開いたんです。実際営業だけで、8人ぐらいで行って、ね、でいろいろつって説明して、じゃあ不満会を開こうと、何でもいいからちょっと不満言ってくれみたいにね。はい、ありますか。お、何言ってた。そろそろうちも土曜日を休みにさせてもらいたいですというわけですね。ほーってね、さあ皆さん何て言いますか。営業マンですよ。土曜日休みにさせてくれ。これもまた厳しいですね。褒めろって言われてる。で、俺にこう言いました。お前偉いなと。かすごいと。お前さってみんなを代表して言ってやろうって。え、みんなが言いたいことを言ってやろうって。かすごいなと。それ外やろうやんって。どうやったら土曜日休みになるって聞きました。どうやったらそうなるって。いや、もう月
曜日から金曜日はでも仕事のみでやりますみたいな、仕事に集中してやりますみたいな、おそれ行こう行こうやでもさって営業前やからって相手サービス業やからね土曜日とかにね来てくれてあんやどうするそれは行きますよ、おおじゃあそれで行こうやってやったわけですね、さあね、一般的な上司いいね行く気もう一回言うてって土曜日休みしたってお前バカかって、まあ、営業だろうかって土曜日はお客さんがサービス業で来いって言われてどうするってやる、いや行きますよ行けばいいでしょみたいになるわけですよ、結果一緒ですよ結果はね、みたいなですね、まあ、そんな話もあった、まあ、それが本当にあの頭とかどうか分かりませんけども、まあ、そんな感じにプラスプラスに表現していくと人は同じ行動を取るにしても積極的に主体性を持ってやるやらない、そのさっきのやつでどっちが結果になるかっつったらもう一目瞭然ですね、感情はこれから起きる、ね、あのサインであるというあのシークレットっていう引き寄せの法則って知ってる人、本がね出てますけどね、このシークレットの引き寄せの法則っていうこれねビデオもあるんですよ、ぜひこれ見てもらいたい、ものすごく分かりやすい、うん、要は人は思った通りになるんだっていうことです、なると思いますか、思った通りにな、ならないと思う人、
ね、そう思いながら実は不安で不安で、間違ったらどうしよう、失敗したらどうしようっていうこと、どうしようっていうことばっかりだったと。でもこの母のために自分はステージに立つんだと決めた瞬間に声が表に出て、感動が相手に伝わったっていう。さあここで問題です。この彼女は経験したでしょうか。してませんね。つまり思いを深めただけです。で私たちはですね、クワホームっていうリフォームの会社知ってますか。知らない。大改造劇的ビフォーアフターってあるでしょ。あれは長崎版で30分でこう放送している。実はあの会社は私がしてるんですけど、あの番組制作を実は僕はしてて、ものすごく分かるのがあります。本当にやってる人、思いがあってやってる人と口だけでやってる人、カメラを向けたら一発です。カメラを向けると思いが浅い人は緊張が勝って喋れないんです。ところが思いが深い人は緊張よりも思いが勝つんで、しっかりと自分のことを出せます。カメラを向けて。だからカメラを向けたら、この人が本物か偽物かってすぐ分かります。これは何かって経験じゃないです。思いの深さです。いかに思いを深く持つかという、こんなことですね。はい。全然関係ないところに来たんです。その吹き寄せの法則という一節の中にこんなのがあります。感情はこれから起きる出来事のサインでありますよということです。苦しい、悲しい、辛い、嬉しい、楽しい、愉快、ね、この時に引き寄せるのは悪いことです。この時に引き寄せるのはいいことです。つまり皆様が社員と関わった後の最後のゴールはこれにしてくださいということです。リーダーシップ論、分かってるけどできない、これ行動ですね。これは自分を動かすときです。分かってるけどなかなかできないのが行動ですね。これ自分を動かすときそうですね。今度はできてるけど分からない、これ教育です。これ他人を動かそうとしたときです。自分はできてるけど、ね、なぜできてるのか分からない。だから天才は良き指導者にはなりにくいというじゃないですか。なぜかって自分がなぜできてるかよく分かってないんです。だから教えきれないんですね。はい、こういうことですね。ですから実はですね、私はこんな話をなんていうかな、こういう元で実は動いてないんです。これは皆様に話すために作っただけです。わかりますかね。どっちかというと私ね、感覚なんです。本当は感覚でやるわけです。感覚でやるから実は分かってなかったんです。全然自分では結構できてたんですけど、なぜできてるか全然分かってなかった。だから教育が下手だったんです。でここも克服しなきゃいけないんで、なぜ俺がでこういうことをやってきたんだろうっていうことを紐解いていって作ったんですね。実はね、こういったことをね。でその2ね、リーダーシップは何から始めるか。必要不必要というのがこう入り乱れる。まずこれを整理整頓する。整理整頓というのは必要なものを直し捨てて必要なものだけ残すということです。今不必要なものをなくしてしまって必要なものだけ残していくという、これが整理整頓ですよとリーダーシップ、でリーダーシップで、大切なものですね、コミュニケーションですね。コミュニケーションって、コミュニケーション上手下手っていろいろあると思うんですけれども、例えば話、コミュニケーションっていうのは話をすることでしょうか、それとも聞くことでしょうか、どっちでしょうか。どっち、聞くこと、はい、実はですねこれどっちでもないんです、はい、コミュニケーションは言葉や行動で成り立っていないんです、はい、例えば話が伝わらないのは話し方が悪いのか聞き方が悪いのかどっちでしょうか、ちょっとどっちでもないんです。話が伝わらないのはなぜかというと、実は理解しようと思っていないからです。わかりますか、ね、言葉は真理で成り立っているんです。つまり自分が理解しようと思ってないのに、いかに上手に話そうか聞こうか、
コミュニケーションは成立しないということです。自分とも俺は伝わらないということです。だからいくらコミュニケーションを取ろうって、ね、信頼関係作ろうと思っても相手のことを 理解しようって思ってなかったらコミュニケーションは伝わできませんよと、そこを理解できませんよってことです。だからあれじゃないですか、口数も少なくてね、そんな話も上手じゃなくて、でもなんとなくこう理解されているような気にさせる人っているじゃないですか。なぜかってその人のことを理解しようって思っているからですよ多分、うん、あの言葉ではいいこと言ってもじゃがあったら全てじゃが伝わるって言うでしょ、ね、すごいねって言っても本当に思ってなかったら思ってないよって聞こえるってね、それと一緒ですよね、真理っていう。でマザー・テレサが言ってますね、愛の反対は無関心ですっていう、ね、関心を持つことが重要ですよということです。つまりそれが愛ですよということです。要は愛の反対が無関心だったら関心を持てばいいです。それが愛でしょ、ね、その人に関心を持つ、これね難しいんですよ。あのこれはですね、文明の弊害が生まれてますよね。あの面白くない映画を見れるという人見れないですよね。だけど皆さん知らず知らずの間に楽しいものしか見れなくなってるんですよ。面白いもの、ためになるものしか見れないんです。だからそういう人の話は聞ける、でもそうじゃない人たちの話は聞けない。ところが社員はどっちの人ですかってことです。上手に話せますか社員さん、上手に聞けますかって。どちらかというとそういうのが苦手、自分よりも少し若干苦手な人たちが多いんじゃないですか、ね、だから関心を示さないんじゃないですかっていう、ね、実は、ね、昔はね、あの自分よりレベルが低い人と付き合ったら何のためにもならない、嘘ですこれ。こういう人ほど自分のためになる。本当にその人に関心を示して理解をしようと努めたらですよ。上の人は話楽しいから一緒にいたらやっぱりいろいろね、ためになることいっぱいいただけるから楽しいんですよ一緒にと。実はただ怖がってるだけで、こんな自分で大丈夫だろうかって自分の中のコンプレックスをさせてるだけで、でも本当に重要なのはね、末端の人たちからどれだけの気づきをいただけるかです。ここが、ね、一番難しいっていう ね。でもう一つ、これ皆さん実践ですからね、うなずいた後にね、そう思いません、ね、こうなずくだけじゃなくて、なるほどそうかみたいな言ってあげるんです。あ、なんか私のことに関心持ってるってなるわけです。最初は形だけでもいいですよ、形だけでも。するとどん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 ですね、それに近づいてきますから。本当に感謝もですね、感謝しなさいしなさいって言われて感謝しても思ってなかったらダメって思うでしょ。違うんですよ、感謝し続けたら本当に感謝できるようになりますから。本当にまずはそれを言う勇気が足りない、思ってても言えない人もいるんですから、ね、勇気を優先しますか思いを優先しますかだけの話で。だからまずはね、これなるほどねって、でそれをうなずいてこう、なるほどなるほどって、ね、これをやるとですね、私も あ分かってる、あの辺分かってないのかなって、ね、あ分かった、じゃあちょっと別の角度で話をしてみるかっていうことになるわけですよ、ね、って話は皆さんが作るでしょ。だから私もこう見ながら、あ、なんか分かってるのかな、なんか面白くないのかなと見ながらしてるんです。で今日は年齢層もこうね、こう様々でしたし、も含めて実はその年齢に合わせて話してます。 若者ばっかりだったらもうちょっと横着に話してます多分もっとでも早くとかね、こうやっぱりこう着ている人たちの表情みたいとかのこう性別とか、俺6種類いると思ってるんですよ、ね、例えば社長と主婦、社長主婦でしょ、若者高齢者でしょ、それと男と女、6種類がいるっていう、この6種類の中でいろんな様々が来るんで、皆様にこうちょうど合うラインがどの辺かなみたいなことを考えて話
ていうのはやっぱり皆さんが作ってくれたということですね。つまりこれが愛ですよと。まず愛を表現していいなら関心を持つ、じゃあ持ってるというね表現としてはうなずく、そしてなるほどって、ね、さらに言うならはぁみたいな、はぎふけほう、はぁひーって言うよ、ひーはあんま言わない、使うんですけどね、はぁへぇほぁってこう、これもやれたらかっこ悪いけどかっこいいリーダーはいませんから、実は本当ですよ、かっこいいリーダーはいませんよ、かっこ悪いのもやるというね、関心を持つ、無関心、はい、無関心を持つとその人のことを受け入れることができます。受け入れるということから関心が始まるんでしょ。ところが受け入れないとするとその人のことを無関心になります、ね、そして受け入れるところで他者対話になります。ほうほう、なるほどね、うわすごいねってこう他者対話、ところが受け入れなかったらこれ自己対話になります。周りも分かりますか、これ何やったこいつって、ね、口ではやろうでよけど実際できてないじゃんみたいな自己対話でしょ。受け入れない人は必ずこうなりますよね。そして他者対話には表情があります。自己対話は表情がありません。何も言ってる、つまり皆様が反応しなかったら誤解されますよということです。この人はね、全然受け入れてないし分かってくれてないんだなと相手は思いますよと。皆様がそう思ってても思わなくても、ね、あ、愛し、私に対する愛はないんだなって思いますよと。でつまりですね、こういうことです。受け入れて他者対応をやってる人はこういうふうに考えます。あ、こいつは言ってることとやってることは違うけど、でもこの言ってるようになりたいんだなと、だったらこの私がどんなサポートができるかなっていうことにこれ気づくんです。ところがこの人気づきません。なんばよってこいつ思った時点で気づきます。さあリーダー、自分のリーダーはどっちがいいですか。自分がリーダーを持ちたいならどっちがいいですか。自分のリーダーに据える人を置きたいならこっちですか、こっちですか、ね、もうおのずと答えが出るじゃないですか。じゃあ皆さんはどっちにあるんですかと。なぜ人と会話ができないのかということですね。コミュニケーションなぜできないのかって、ね、自己対話しているからです。自分が正しい、自分が、ね、すごい、ね、みたいに自分を中心に考える、この拡大です。全体の収縮じゃなくてこの拡大をすると自己対話になります。なんかこいつ偉そうによっとやとかね、ここに立ってきてしまうわけですよ、ね、何を選択するかによってエネルギーが異なりますよと、ね、つまり理解する理解しないとなるんですよって。向き合うのは相手ではありません。向き合うのは自分の感情です。できてないその人に何やこいつって思うか、それは相手に向き合ってますよね。でも何やこいつと思ってる自分のこの感情を一回抑えて、ちょっと待てと、あ、こいつ本当はこうなりたいんだなと、だったら自分はどういう関わりが持てるだろうかっていうふうに切り替える、ね、こういうことですね。敵は外じゃなくうちにいますよと、すべてうちにいるんですよと、ね、
この間の竹内商人のね話の中で、近代文明の落下でですね、近代こう経済ですね、外に敵を作るのが上手であるっていう話がありました。そうでしょう、ね、戦略して、ね、外をどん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 取っていくことによって豊かになっていくという。だからどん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 攻めていく、敵は外にいるって言ってやってしまうと、勘違いが大きな勘違いが起きてブレーキが効かなくなると。そのブレーキはっていうと自分の感情である、自分の、ね、内なる敵に負けると人を、ね、攻めますから、戦略して戦争したりとか、まあ、いろんなことが起きるとブレーキが効かなくなるという話がありましたね。全くそういうことですね、はい、いよいよ最後になりました。ペルソナってこう知ってる人いますか。さすがですね。ペルソナって社会観って言うんですね。社会観、いわゆる例えば皆様が、サービス業をやってたとしましょう。例えば、ウェイトレスとかウェイターとかやってたとしましょう、ね、でその時になんか横着なことを言われたと。それでも仕事だからっていうことで、ね、怒りを隠すこと、 もっと言えば怒らないことができますよね。サービスだからまあこんくらいのチッチみたいなね。ところがそれはシャドウっていうですね、自分の感情の中に閉じ込めてるんだ。怒りを ここに、ね、そしてこういう妻とか夫とか、まあ、両親子供上司こういった身近な人たちから同じような態度をされると怒るわけです。そして今度はこの人にですね敵を持つんです。そして攻撃します、この人たちは。そしてさらに怒りを溜め込むという、このことをやっているということです。実はこの人たちはこの人の悪いところを一番知ってる人です。だからあえてそこをつついてくるんです。ピーポイントでパーンとここだとばかり。その時に怒りが出たら、その怒りはあなたたちの中にあるんですよということに気づきなさいと言われています。この人が言って生まれたんではなくて、あなたの中にその怒りがあるから出てくるんだという、気づけと。相手に感情を向けるなと、自分の感情だから弱いいるほど防御して吠えるんです。だからカートなんてきたバーッときたってするじゃないですか、ね、笑ってください。こいつは弱いんだなと、自分の感情を抑えきれなくて来てるんですから。そうでしょ、ね、なんかガーッてくる人間強そうに見えるけど、実は皆様の方が強いんです。感情を抑えきれてる人の方が強いんです。見えてるだけです。実はこういう人たちのことをですね、カルマチェッカーっていう、カルマチェッカー、こういう人たちがちゃんとあなたの怒りを教えてくれてるんですよと。そこも抑える抑える抑える、これが一番大事ですよと。だから極端な話、身近な人ほどうまくいったらここはもっとうまくいくということです。つまり売上を上げたければ自分の身近なスタッフを大事にしたら売り上げ上がりますよってことです。もっとできますよと、はい、自分が幸せになる方法ですね。多くの人は他人を変えて物を変えて幸せになるとします。あいつが変われば、ここが変われば俺は幸せになれると。そして自分は何もしません。そうでしょう、大体そうです。社長さんたちもそうやって、うちの部下が変われば、あいつが変われば、もっと自分で考えて動けばとか、うん、ほとんどそうです。他人を変える、物を変える、物を変える、お金をかけるか、してね、よくしようと。でも大事なのは、教育は自己革新からです。まず自分チェンジする、自分がチェンジすることからですよ。で、実は私もですね、5年前までも全然180度違いました。この今言ったことの真逆に言いました。そして変わらざるを得ない状況にね、よく言われたんですね。お前はもうちょっと苦労したらね、もっと大きくなれるなっていうふうに言われた時あります。でも自分は自分なりに苦労していたつもりだったつもり。ところが
本当の苦労っていうのは、思い知ったことがありました。見返りがある苦労は苦労と言います。これは努力です。見返りがある苦労は努力です。見返りがない苦労が本当の苦労です。そしてもう一つ、苦労は自ら呼び込むことはできません。本当の苦労自らです。会社を自ら倒産させますか。そういう危機はね、そういう状況にならんと起きないんです。っていうことは、苦労はチャンスなんです。自ら苦労を呼び戻すことはできてるわけで、人間ってですね、ちょっと俺3つの成長があると思ってて、ちょっと俺3つの成長があると思ってて、こう木があって幹があって根っこがあってとね、技術的な成長はここです。スキルとかテクニックとか、そしてここは生態的成長です。よくね、成長を俺3種類あると思うんですけど、例えば成長したねって子供たちに言う成長っていうのは大きくなった時でしょ、ね、で社員とかでなんかスキルが上がったら成長したねって言うと、スキルが上がった時ですね。もう一つありますね。これ何かというと、ここ心の成長です。こことここはいい時にしか成長しません。いい時にしか成長しません。ここは悪い時にしか成長しません。よく言うんですね、悪い時に流す涙は心に注ぐ水であるって。これちょっと俺が作った言葉なんですけど、いいでしょう、ね、悪い時に流す涙は心に注ぐ水であるって、ね、ここなんです。結局ですね、ここが育たないと、ここだけ成長して成果だけ取っても間違った方向に使ったり、根っこが腐るとすぐ倒れますから。だから俺がここができてなかったら倒れかかったんですよ。その時にチャンスだと、俺に足りないのはここだと、ここを育てようと思って5年間育てました。そしてなんとかね、こうなんかな、心は少し、ね、心で語れ、心で聞け、いや、いくら考えてもわからないんですって、そうさお前考えようもんって言われました。